だね。天気はいいし、風も気持ちいいし。いた。助けて。かなたちゃん、もうダメ。かなたちゃん、もう生きていけない。かなたさん、落ち着いて。この世の終わりみたいな顔になっちゃってますよ。だって、この世の終わりだもん。もう生きていけないよ。あのね、はるかちゃんがね。今朝、お弁当を受け取ってくれなかった。お弁当。こんなこと初めてで、目の前が真っ暗だよ。それだけって、これ以上何かあったら、本当に死んじゃうよ。それだけ、なんて言い方ダメだよ。かなたさんにとっては大問題なんだよ。私だって、あなたのために作ってきたお弁当を受け取ってもらえなかったら、かなたさんみたいになるよ。喧嘩でもしたんですか、かなたさん。喧嘩なんてしてないよ。いつも仲良しなんだから。いつものように早起きして、はるかちゃんのために、心を込めてお弁当を作ったの。今日の卵焼き、綺麗に焼けて、100点満点だったのに。なのに、自分の分は自分で作るから、お姉ちゃんはもう作らなくていいって。おっきなおにぎりを自分で作って持っていっちゃった。こんなにはるかちゃんラブなかなたちゃんが、そんなことするはずないよ。反抗期なのかな？それとも、はるかちゃんに嫌われちゃった？もしそうだったら、生きていけないよ。せっかくイベントでみんなに元気いっぱいもらったのに、全部なくなっちゃった。私、本当にどうしよう。これからスクールアイドルやれる気がしないよ。一体どうしちゃったんだろう。やっぱり知らないうちに何かしちゃったのかな。今朝も別に怒ってる感じではなかったんだよね。だから全然わからなくて混乱してる。もうダメ。今日はもう何もしたくない。悪いけど、今日は部活休ませてもらうね。かなたさん、私すっごく気持ちわかります。でも、あまり思い詰めないでくださいね。ありがとね、あゆむちゃん。